今作るのは子供が大好きなコーンスープです。まずはパセリを細かく切ります。鍋にクリームコーン、牛乳、スープの素を弱火で混ぜながら煮るね。次は塩、胡椒で味をつけましょう。最後はスープが器に盛り、パセリを振ります。